じゃあまずは、会見を終えて、はい、今の率直な心境としてはいかがでしょうか。はい、まあ本当にプロ野球選手になったという自覚も実感も芽生えましたし、まあ、あとはやっぱりこんだけのメディアの方に注目されているというか、まあ、いろんな方に見られているんだなという責任感が、はい、芽生えました。今度こっちでいいよ、会話してる感じだ。分かりました、はい、分かりました。はい、会見どうでした、緊張しましたか。そうですね、やっぱ人が多かったのでなかなか緊張しました。うまく喋れました。いやー、そうですね、まあ、もうちょっとうまくいけたんじゃないかなとは思うんですけど、まあ、自分の中では、まあ、まずまずだったなと思います。まあ、まずそうやってね、あのホークスの一員としてユニフォームにそれを通して、はい、まず見た自分の印象っていうのはどうでした。そうですね、まあ、やっぱあんまり、まあ、似合ってないかなとは思うんですけど、これがどんどん似合うような選手に成長していけたらなと思います。入団前、まあ、ホークスというチームはもちろん、ね、はい、知っていると思いますけど、どんなチームだなという印象はありましたか。そうですね、本当に小さい頃から見てて、本当にずっと強いチームだなということは、はい、感じてました。特にこうどういう部分が印象に残りました。そうですね、まあ、やっぱり本当に日本一とかもどんどんなってますし、まあ、やっぱりリーグ優勝もの回数とかもずっと多かったので、やっぱり本当に上昇軍団なんだなと思います。はい、その中に自分が入るイメージっていうのはどうですか。いや、正直なかなか不安は多いんですけど、まあ、本当に自分の強みをたくさんアピールしていけたらなと思います。じゃあご自分の性格を一言で言うとどんな感じですか。はい、そうですね、まあ、一言で言うと、まあ、大雑把ですね。はい、どういうところが。そうですね、あんまりその気にしないというか、細かいことに気にしないっていうところが、はい、ありまして、まあ、なんで、まあ、いいことも悪いこともあまり気にせずやっていける性格だと思います。じゃあファンの人から、まあ、チームメイトもそうなんですけど、はい、なんか呼ばれたいニックネームとかってありますか。そうですね、まあ、タツルの方を、まあ、いじってニックネームにしてほしいなって思ってて、まあ、あまりないんですけどニックネームとかが、なので今後タツルの方をいじってつけていけいただきたいなと思います。希望はじゃあ下の名前で呼んでもらう。はい、下の名前で呼んでほしいですね。はい、わかりました。はい、でもなんか福岡の印象を聞きたいところなんですが、はい、なんと明太子が嫌いというはい、恥ずかしながら、はい、すみません、明太子がちょっと苦手でして。はい、見るのも嫌なぐらい。いや、見るのは全然大丈夫なんですけど、口には入れられないっていう感じです。はい、いや、だってヤフオクドームに、ペイペイドームには、はい、明太子シートっていうのがあって、はい、バッターボックスに立つと必ず目の前にあるんですよ。はい、だから見るのも嫌だったらちょっとなと思って。いや、もうそうですね、ちょっと打率は落ちるかもしれないですねそれ困る、はい、なるほど、分かりました。はい、じゃあ、まあ、ホークスのファンの方々に、はい、自分のどういうところを見てほしいですか。そうですね、まあ、まずは僕の強みはバッティングなので、まずは本当にバッティングの部分を注目していただいて、まあ、他にはやっぱりこういうちょっと抜けた部分が多い性格なので、そういうところは温かく見守っていただけたらなと思います。はい、わかりました。じゃあカメラに向かって改めて、はい、今後の意気込みとファンへのメッセージをお願いします。はい、1年目から1軍に、どんどん、まあ、1軍に入っていけるような、選手に、頑張ってなりたいと思います。今後とも応援よろしくお願いします。